皆さんこんにちは。菅製作所の工藤です。私たちは原子相対積 ALD 装置を開発し、最先端の研究開発を支援しています。近年、電子相対積法 ALD アトミックレイヤーデポジションが触媒の性能向上技術として非常に注目されているのをご存知でしょうか。触媒はエネルギー問題や環境問題の解決に欠かせない存在ですが、実は耐久性やコストといった大きな課題を抱えています。本日はそんな ALD による触媒の表面解質について徹底解説していきます。この動画が皆さんの新しい発見につながれば幸いです。ぜひ最後までご視聴ください。では、そもそも触媒とは一体何なのか改めておさらいしていきましょう。触媒は自分では変わらないけど、特定の化学反応の反応速度を変化させる物質のことです。例えば H2 水素と O2 酸素を混ぜて H2O 水を作る反応。これはエネルギー的にとても安定した状態に向かう反応なので、一見簡単に作れそうに思います。しかし、ただ混ぜて熱するだけではなかなか反応は進みません。なぜなら反応が始まるためには乗り越えなければならないエネルギーの高い山があるからです。この山のことを専門用語で活性化エネルギーと呼びます。ここで触媒が登場します。例えば少量の銅、カッパを加えてあげると、なんとこの山をぐーっと低くして反応をスムーズに進めてくれるんです。ポイントは銅自身は反応の前後で形を変えないことです。だから何度でも繰り返し次の反応を助け続けることができる、まさにサポーターのような存在なんです。しかしこの素晴らしい触媒にも実は3つの課題があるんです。まず1つ目は高活性の維持です。触媒には化学反応を促進するための活性点、アクティブサイトを持っています。理論上この活性点の数を増やし、反応物がアクセスしやすい構造を設計すれば反応速度は向上します。しかしここで大きな壁となるのが粒子の凝集です。触媒が高温にさらされたり反応が激しく進んだりすると、微細な金属粒子同士がより集まって塊になってしまいます。すると有効な表面積が減ってしまい、本来のポテンシャルを発揮できず活性が低下してしまうんです。2つ目は長寿命であること。触媒は一度きりではなく何度も繰り返し使用されるため、非常に高い構造の安定性と耐熱性が求められます。しかし従来の単体触媒においては、プロセス中の高温環境によって活性金属が流成長を起こしてしまうことが長年の課題でした。時間が経つにつれて粒子が肥大化し、徐々に性能が低下してしまうんです。そして3つ目が非毒への耐性です。これは排気ガスに含まれる硫黄化合物や一酸化炭素などが触媒の表面に張り付くことで、本来の働きが失われてしまう現象のことです。これを非毒と呼びます。さらに反応の途中で炭素、いわゆるコークが蓄積して反応の入り口である反応サイトを塞いでしまうことも大きな悩みでした。こうして一度塞がれてしまうと触媒の機能が著しく低下してしまうため、表面の保護する技術が強く求められているんです。では、触媒の表面に ALD の膜を形成することで一体どのようなメリットが得られるのでしょうか。今回はその驚きの効果を3つのポイントに絞ってご紹介します。その前に、まずはそもそも ALD とは何なのか、その特徴を簡単におさらいしていきます。ALD、アトミックレイヤーデポジションは分子レベルの自己組織化、セルフアッセンブリーと自己停止、セルフリミッティング反応という性質を利用した製膜技術です。簡単に言うと、原子一層分が隙間なく並ぶとそれ以上は重ならないという反応を利用しています。これによってどんなに複雑な形の上でも原子レベルの極めて精密な薄膜を作ることができるんです。この精密さこそが触媒の性能を引き出す鍵となります。それでは具体的な3つのメリットを見ていきましょう。メリットの1つ目は複雑な粉末への均一被覆です。一般的に触媒の多くは反応面積を大きく確保するために表面がデコボコした多孔質材料や
非常に微細な粉末の形状をしています。従来のコーティング技術では、表面だけに厚くついてしまったり、構造の奥まで届かなかったりと、どうしてもムラが生じやすいことが課題でした。しかし ALD は気体反応が一層ずつ精密に進行するため、ナノサイズの複雑な構造であっても、その隅々まで均一で密着性の高い薄膜を形成できる可能性があるという大きな特徴があります。これによって触媒全体の性能を安定させ、品質のばらつきを抑えることが可能になります。メリットの2つ目は、ナノサイズの活性点の制御です。ALD を用いれば、触媒反応の要となる活性点を、いわば原子単位で設計できるという大きな利点があります。例えば、白金やパラジウムといった貴金属を酸化アルミニウムなどの単体、土台の上に形成する場合を考えてみましょう。ALD であれば、サイクル数を制御することで、粒子の大きさや間隔、そして被覆率などを精密にコントロールすることが期待できます。これにより、反応速度や選択性、そして耐久性を高い次元でバランスさせ、触媒のパフォーマンスを最適化へ導くための一助となると考えられています。メリットの3つ目は、被毒を防ぐバリア層の形成です。ALD で形成した酸化物や窒化物の薄膜は、触媒の表面を保護するバリア層としても機能します。この膜はいわばナノフィルターのような役割を果たします。硫黄や塩素といった触媒を劣化させるガスの侵入を抑えつつ、反応させたい分子だけを巧みに通すことが期待されています。また、この堅牢な保護層があることで、反応後に表面を再活性化させるための再加熱処理などの過酷なプロセスにも耐えやすくなります。外部からのダメージを最小限に抑え、厳しい環境下においても安定した稼働を継続するための強力なサポートになると考えられています。それでは、こうした ALD 技術が実際にどのような分野で期待されているのか、代表的な2つの例を紹介します。まず1つ目は、自動車の排気ガス浄化です。三元触媒に使用される白金などの貴金属は、エンジンの高温下で粒が大きくなりやすく、性能が低下してしまうことが長年の課題でした。ここに、ALD で酸化アルミニウムなどの極薄保護層を形成することで、粒の成長を抑え、過酷な温度下でも高い活性を維持することが期待されています。2つ目は燃料電池です。燃料電池の普及には高価な白金の使用量をいかに減らすかが大きなテーマになっています。ALD によってカーボンの土台の上に均一で極薄な白金膜を形成することで少ない量でも高い効率を引き出し、コスト削減と高出力化を両立させるための研究開発が進められています。まとめとなりますが、ALD は触媒の世界に原子レベルの設計という革新的なアプローチをもたらしました。従来の技術では困難だった均一な被覆、ナノ構造の制御、そして被毒の防止、これらを同時に追求できる ALD 技術は、環境エネルギーや燃料電池といった未来を作る大きな分野で可能性を秘めています。菅製作所では、お客様のニーズに合わせた ALD 装置のカスタマイズはもちろん、有償でのテスト製膜サービスも受けたまわっております。どんな膜になるのか試してみたい。研究のために 5cc の粉体だけ製膜を試したい。といった皆様の具体的な要望にも柔軟に対応可能です。最先端の研究開発を装置と技術の両面から全力でバックアップいたしますので、ぜひお気軽にご相談ください。この動画が皆さんの新しい発見や課題解決のヒントにつながれば幸いです。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。もしこの動画が役に立ったと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次の動画で会いましょう。